次はここに向かうよ。新たな安全地帯が確定しました。安全地帯の中でよかった。しっかり休めるね。
残り人数が半数になりました。敵の半数がリタイアしているね。でも油断はしないように。安全地帯が縮小しています。心配しないで、もう安全地帯にいるよ。